盆栽作るのは大好きなんですよ。だからもううちにいてもやってるんですよ。来月88。もうね、手はすごいありがたい。何でもできる手があると本当に手に感謝してます。真剣勝負だ。長女ってのもいいんだけど、もう子供が3人いるんです。ああ、なるほど。これから幹を作っていくんですけど、こういう針金をボディにして樹形っていうんですか、木を作ろうとする形のデザインを針金で作っていきますね。この部分ですね。ティッシュペーパー。で 1の枝2の枝、芯の枝白の枝。今からどんな作業なんですか？これはちょっと今根っこが太いんで細い根っこも入れようかなと思って、この辺にちょっと枝葉で挿入して、こんな感じで。今こちらに曲が曲がってるんで、この根っこをこういう風な曲に、ここはへこまして、こちらはで膨らみを出すような感じで、あんまり直線があるっていうのはね不自然なんで、なじみ合わせていく。これこういう風なマチがあるんですけど、3個ぐらいつけるとちょっとここに密度が出てきますから。しかもいて座だからグズグズしてるのが嫌いなんです。見えっ張りの痩せ我慢。職人気質ですよね。の束ができて、葉っぱはプラスチックですね。はい、この辺はちょっと濃くてダークグリーンで、この辺明るいグリーンにして、ちょっと陰影がねつくようになって。針金を巻いたところをカバーしていきます。これで大体1、2、3、4個、1、2、3、4個ね。これここに
先生、はい、これはもう全部手作業でやるんです。そうですね。できたものってないですからね。針金が入ってるんで、自分のいかようにもね、自分の形通りになるんで、手作業ではあるんですけど、でも一作一作みんな違ってきちゃうのね。多少いろいろ違う手で作ってるものですから、この太さとかこれも測ってやってるわけじゃなくて作ってるから、やっぱり多少のズレとかあるんでしょ。結局全体のバランス見ながら一つずつやっぱり作る。たくさん作ってもやっぱり一つずつ作ってるんですよね。いらない枝を落としていきますね。これでほぼ樹形が全部できたんですね。あとはこれ仕上げをしていくだけになります。先生、これ作業で難しいところとかってありますか？難しいところは枝をね、全体の長さ高さに対してどこから第1の枝が出て、それからどこからその第2の枝が出るか、そして器とその1の枝と2の枝に対して高さ、それを決めていくと、器によって器の厚みとか大きさによって高さがおのずと決まっていくんですよね。その位置高さ徐々に上に行くに従って枝の出てくるところが密になっていくわけなんですよ。その辺のバランス、ここは長くここはちょっと短く、だんだん短くして最終的には細くなっていく。総合的にいつもこう見るような感じで決めていくんで、なんか数字では言いにくいところが難しいところかっていうね。一作一作やっぱり同じように作っていても絶対違うんですよね、微妙にね。先生はここまで作った後、私たちはここから今この作ったこのボディになっている針金の部分を隠して、そして木肌を作っていくっていう作業になります。最後の仕上げは特に骨格はもう全体の美しさなんですけれど、またあとこういう表面のところはみんなこう特に丁寧にここは心がけています。大変大切なところなんですよ。針金の縛り跡を隠していく作業なので、松の木にね針金はついてないから、だけど全部その後塗って隠しちゃうから、でもここがすごく地味だけど大事な次はこの表面に木肌を作っていきます。すんごい、何言われてるんですか、これは。これ秘伝のタレです樹皮の表面をさらに荒々しくして、皮がね割れてるような感じの、盆栽といえば古いものがね長生きっていうのが大事なので、表面も古い木の風格が出るように荒らしているんです。で最初に先生が作った木の流れとかそういうのも浮き出てくるように。こういう分岐のところをカモフラージュする、この辺がちょっと大事ですよね。太陽の当たるところに生える苔なんですって、日苔っていうのが。梅なんかでもねすっごい苔が出るんですけど、松もそうですけど、だからちょっと多め。先生、おいくつですか今？私は来月88、米寿です。すごい元気ですね。めっちゃ元気です。すごい。じゃあここにあと最後の仕上げ、土を入れていきますね。重さも出すことができますし、この上に苔を貼っていったりすることも、発泡スチロールを隠しながら上に乗せる苔のボディを土台を作っておいてくれる。
これはあれですかね、粘土みたいなもの使われてるんですか？そうですね、木粉木粉。木粉で企業秘密この幹肌もこちらの方も木によって色が違うんですよね。白かったり茶色かったり焦げ茶だったりグレーだったり、そういうような色を染めて出していきますけど、まあ土はほとんど苔でかぶしちゃうんで、まあ、あんまり色は黒い部分がちょっと残ってればいいかなっていう感じです。なんかほんまに88で髪の毛ふさふさやし、肌綺麗そんなでもすごい週に5日か6日来て仕事してます。盆栽作るのは大好きなんですよ。だからもううちにいてもやってるんですよ。もうちょっとでも時間あったら針金巻いたり何でもしてるんです。もうね、手はすごいありがたい。何でもできる手があると本当に手に感謝してます。こんなにありがたいものないなと思うんですよね。この手ですよね。この手が何でもできちゃう。すごいと思わない？この手がなかったらできない。よくできてるなと思うんですよ、この手は。これナイロンの繊維でできてるパウダーみたいな感じなんですけれど、普段使ってる苔はドライの植物を使ったものなんで、検疫とかが心配、海外も考えているようなものはこういうものを使ってもうフリーでいけるような感じにしてます。完成ですか？はい、完成です。先生、この出来栄えはどうですか？はい、上出来です。自画自賛。でも一応手抜きはしませんから、ちっちゃい作品でも何でも、作品が小さくなればなるほど難しいんですよ。いや、すごいな。完成ですか？ OK です。すごい。ちょっと作品の置き方とかどっちが前とか説明してもらってもいいですか？こっちが、正面がこちらですね。右の方に流れているものになります。最低限のパーツなんですけれど、これは右に流れているので、右側の流れをこう出している枝棚で、こっち側を押さえている枝棚、押さえの枝棚ですね。で正面が前傾姿勢で、右の方に流れている頭ですね。頭が流れている。で全体的に三角形なんですけど、禅の世界を表現しているので左右非対称になってる。あとは裏ですね。裏枝もしっかりあって奥行きを出しているっていうものになってます。で盆栽はこう下から見上げるんですけど、しっかり下から見上げた時に大木感を出している。すごい小さいながらすごい作品になってると思います。盆栽のルールを完全に満たしているので、ちっちゃいながらもこんだけすごい存在感がある作品っていうのは初めて見ました。完全に芸術作品で、こんだけちっちゃくて本当に大自然の中に育ったと思わせるような江戸盆栽作法の盆栽っていうのはやっぱりこういうふうに作っていかないともう無理だと思います。先生、一言もらっていいですか？この木を見た時にこれが大木に見えるかなっていうのをいつも考えてるんですよね。で自分の高さはこれぐらい、身長がで、これで見上げるような自然をここに出したいなと。自然を凝縮してこの25センチを10メーターに見せようっていう風な気持ちで、全部作り物だから、その中にさらに動きとか生命感出していくっていうか、これが生きてるんだよっていう感じを出すためには自分が元気でこうパワー入れるとそういうものが出てくるかなと思うんです。でも大きく見せるためには自分がちっちゃくなって自然を崇拝して、そこになんか大きさを表していくっていうか。